ときどんの池。うわあ、どこに行こうというのかな。あそこら辺に東屋がありますね。ゴルフ場、趣深い。でっかい鯉がいます。いい。いいのかな。こんにちは。夜ホタルがすごい。8時前後。時間がねちょっとずれちゃうともう見れないんですって。7時半から8時半の間以外はもう見れない。そう、今の時期のその時間なんですって。